日本北海道札幌市東区苗母町苗母町は北海道札幌市東区の地名。行政上の地名としての苗母町は概ね三角形に近い形状をしており、函館本線と豊平川が南辺、苗母岡玉通りと苗母通りが北西辺、北十三条、北号通が北東辺をなす。抗義の苗母はより広範囲を指し、 苗母町に隣接して、東苗母地区があるほか、西側の上町目地区内にも苗母駅や札幌市立、苗母小学校などの地名を冠した施設が見受けられる。語源は、アイヌ語で、小さな川を意味する、苗ポであり、かつてはその名が示す通りメムや消火線が無数にある、低湿地帯であった。1870年、山形県酒田と新潟県柏崎から188戸が、 入植し、その年の江戸が叶江馬であったところから、ブラク名を、交互一の村とした。翌1871年、岩村道と四方丸の命により、苗母村と改名した。小村だった苗母は、1889年頃に、東橋が豊平川に架けられたことを契機に急激に発展。1910年には、苗母工場付近が札幌区に編入され、 1934年4月1日には、雪印めぐみる付近が札幌市に編入された。ありがとうございます。